今回は私の大好きな場所、ペンサコラビーチの方を紹介したいと思います。改めまして皆さんこんにちは、お元気ですか？ゆなでりーです。はい、今回はですね、ちょっとモビルに来ていたんですけれども、ちょっとだけ足を伸ばして今以前住んでいましたフロリダ州にありますペンサコラビーチに来ております。どうですか？すごいでしょ。あのね、本当に白い砂、青い海、青い空っていう感じで、ものすごく綺麗なビーチなんですよ。で、今テキサスに住んでるんですけれども、テキサスのビーチに比べるとやはりね、このね、砂、これがね、すごいサラサラで真っ白ですっごく綺麗なんですよね。で、よくね、住んでいた時には10年ぐらいこちらの方に住んでるんですけど、いつもね、ビーチに遊びに、子供とね、遊びに来て、楽しんでいてました。で、本当に素敵な場所なので、これからね、皆さんの方に紹介していきたいと思います。ドローンの方でね、できたら今からね、ドローンを主人が飛ばしてくれるみたいなので、これでうまいこと言ったら綺麗な映像になるんじゃないかと思って期待しております。それでは、映像の方で楽しんでください。バイバイ。はい、ドローンフリッジの方もね、かなり見ていただきたいんですけれども、こういうね、ビーチの砂、この近くの方も見てもらいたいななんて、両方でね、加えて、順番に、ペンサコラビーチの、良さを伝えていきたいと思っております。ペンサコラはね、本当に古くからあるとても歴史が古い町になっておりまして、最近日本での方に知られていると思うんですけど、あれ、キングコングだったかな、ゴジラの最新の映画の中でペンサコラビーチの方は紹介されてるんですよ。で、他にもですね、ジョーズ、オリジナル の1とか2とかやってるジョーズもこの海で、撮影されたというふうに聞いています。大きすぎて何話してるか分かんない状態になりましたので、複製をね、話させていただきます。このペンサコラビーチは地図で分かりますように細い島になっておりまして、今見ていただいている海はゴルフオブメキシコという海になります。地元ではこちら側をゴルフサイドと呼んでいまして、ご覧のようにとっても素敵なんですけれども、サメが出ますそれからね、水の流れが速いので沖に流される危険性もあります。もう片方のね、内側はサウンドサイドと言われていまして、比較的サメが出にくいんですけれども、
観光客がたくさんいますし、水の流れが穏やかなので水が濁っていることが多く人がごった返していますですので、泳ぐのを目的にするならば内側のサウンドサイド、海風を浴びながらこう海辺の、ね、景色を楽しむなら外側のゴルフサイドがいいと思います。ここからの、ね、夕日もとってでも素敵ですので、デートにもおすすめの場所になっています。それからアメリカの海岸には必ずありますビーチフラッグウォーイングシステムも紹介しておきますね。アメリカの海岸には必ずありますビーチフラッグなんですけれども、色別で注意勧告をしています。2つの赤い旗の時は遊泳禁止、1つの時は波が非常に高い、またはね水の流れが非常に速い、黄色はね赤よりも穏やか、緑は穏やかであることを示しています。アメリカはね自己責任の国なのでこのように注意をしていますが、それでもサーフィンをしたいという方は自己責任でっていうことになります。その他にもね、紫はクラゲの大量発生の時やサメなどのね危険な魚が報告された時に表示されています。それでは簡単にねペンサコラビーチのことを説明させてもらいましたので、全体の様子を見てもらいましょうか。どうぞ。でしょうか。面白かったですか。こんな感じ、とっても気に入っているビーチになりますので、楽しんでもらえたら嬉しいです。よろしかったらですね、チャンネル登録、ノーティフィケーションとグッドボタンよろしかったらお願いします。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。